小田原行きです。停車駅は熊谷までの各駅と京都府、北本、桶川、上尾、大宮、赤羽、池袋、新宿、渋谷、大阪、武蔵小杉、横浜、戸塚、大船、藤沢、平塚、神戸、小田原です。グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。グリーン券を車内でお買い求めの場合、駅での発車価格と異なりますのでご了承ください。お待たせいたしました。ご利用くださいましてありがとうございます。途中本到着12時37分、12時46分、熊谷12時58分。コブス13時10分、桶川13時18分、大宮到着13時29分、赤羽13時42分、新宿13時59分、横浜14時29分、小田原15時14分の到着です。皆様もご利用くださいましてありがとうございます。次はペアでのございます。まもなく倉賀お出口は左側です。The next station is Kuragano. The doors on the left side will open. それでは分かり自動です。ドア横についておりますボタンをご使用ください。